皆さんこんにちは。アウトドアよっチャンネルです。今日は、焼肉を作りたいと思います。その前にですね、まずご飯から作りたいと思います。今ですね、ガスで、ご飯を炊いています。ですね、メスティンが、そのままだったら、ちょっと乗っからなかったんで、100円ショップで買ってきた、網をですね下に敷いて、それで安定をさせてから、メスティンを、上に乗せました。今ですね、蓋が上に上がってきたので、薪で、蓋を押さえているところです。そろそろですね、いいと思います。ご飯をですね、蒸らしている間に、焚き火をしていきたいと思います。
ですね、竹で、肉を焼いていきたいと思います。今ですね、こういう感じで、肉を焼いています。多分これで焼けると蒸し焼きで多分焼けるんじゃないかなと思ってちょっとやってみました。だいぶですね、肉が焼けてきましたね。竹の上で、こうやって肉が焼けるみたいです。竹でですね、肉をですね焼くことができました。今竹はですねこういう状態になっております。そうですね、早速食べてみたいと思います。うまい。竹でですね、肉を焼くことができました。今ですね、また2回目の、お肉を焼いております。
そうにですね、2回目も焼けました。うまいです。